今回はこのチノパンの裾幅を詰めてテーパードシルエットにリメイクします。まず裾を解いていきます。理想の裾幅を決めます。実際に履いてみてちょうどいい太さを確認しましょう。膝あたりを大幅に狭めてしまうと足が動かしづらくなるので、膝下から細くなっていくように調節します。今回は左右2センチずつ詰めることにしました。もしお手本になるような太さの別のパンツがあれば、そのパンツの太さを参考にしてもいいと思います。パンツを裏返して縫い線を決めていきます。裾の線の上にもともと縫ってあるラインから狭めたいだけの位置に印をつけます。その印の位置から元のラインに向かってなだらかにつなげていきます。裾線よりも右の折り返しの部分は後で詳しく解説します。反対側も同様に裾の線の上に細くしたい分量の印をつけます。先に描いた側のラインを確認して同じぐらいの位置から細めていきます。線が引けました。裾の折り返し部分についてです。そのままラインを延長してしまうと裾より裏側に隠れる部分が細くなりすぎてしまい綺麗に仕上がらないので、裾に向かう傾斜と同じだけ今度は広げていきます。そのためには裾の線を挟んで対称になるように線を引きます。折り返した時に重なる部分が同じ太さになればいいので、同じ位置に点を取ります。つなげます。反対側も同様に引いていきます。対称になるように点を打ってつなげます。これで折り返し部分も線が引けました。心配な人はしつけか待ち針で留めてシルエットを確認しましょう。待ち針の場合は脱ぎ機に十分気をつけてください。シルエットや動きやすさに問題がなければ OK です。もう一方の足も同じラインになるよう見比べながら線を引いていきます。縫っていきます。最初の 2,3 センチは元の縫い線と重ねて縫います。線の通りに縫うというよりも全体を見て歪みのない線になるよう意識して縫いましょう。裾の部分は引いた線に合わせて曲げていきます。元の縫い目を見てみるとこのようにチェーンステッチという強度のある縫い方になっています。今回新しく縫った線ももう一度重ね縫いをして強度を上げておきます。反対側も縫っていきます。こちらも元の縫い線から重ねて始めます。この後同様に2度縫いして仕上げます。両方とも縫えました。縫って余分になったこの部分ですが、処理の方法がいくつかあります。一つはそのまま後ろパンツ側に倒してしまう方法。縫えた幅が5 mm など狭い時や
制服などまた裾を広げる可能性があるときはこれでいいと思います。ただ今回のチノパンは厚手ですし、狭めた幅も結構大きいのでカットして仕上げます。カットする場合、元のパンツと同じように縫い代を開いて端処理をしてもいいですし、気にならなかったら縫い代を開かずにまとめて端処理をしてしまっても大丈夫です。ロールアップするようなパンツの場合はいっぺんに端処理をした方が綺麗に見えるのではないかなと思います。今回の動画では片方は縫い代を開いて、もう片方は一気に処理してみます。こちらの縫い代を開く方は一度元の縫い線をほどく必要があります。チェーンステッチは一方からだと簡単に解けるようになっているので、縫い目をほどいて糸を引いてみます。気持ちよくほどけました。うまくいかない場合は反対方向からだとほどけます。チャレンジしてみてください。新しい縫い線と重なるところでストップ。新しい縫い線に合わせて縫い代をつけて、不要な部分を切り落としていきます。縫い代はアイロンで割っておくときれいに仕上がります。反対側は縫い代をほどかず一気に処理してみますので、元の縫い線はそのままで切ってしまいます。端処理をしていきます。まずは縫い代を開いて処理していく方から片側の縫い代だけを縫います。こちらも元の端処理が残っている部分と少し重ねて縫います。もう一方の縫い代も端処理をかけていきます。元の縫い代のロックミシンが残っているところまでつなげます。できました。次はまとめて端処理をしてみる方です。こちらは元のロックミシンが残っているところまで一気にいくだけです。こちらが縫い代を割って処理した方、こちらはいっぺんに端処理をした方。仕上がりはお好みにしてください。裾を折り返すとぴったりのサイズになっているはずです。最後に裾を縫って完成です。今回はストレートパンツからテーパードパンツへのリメイクでした。ビフォアよりもだいぶ細くなりました。これで動画を終わります。最後まで見ていただきありがとうございました。皆さんのソーイングの参考になれば幸いです。